長シャツか、これ本当？皆さんこんばんは。これね、なんかマシになってる気がします。首に巻いてるやつ憧れ、アマゾンで1000円ぐらいでしたよ今なんかね、固くなくなってる気がする分からんけど、でもトロブさんは全然違うって言ってたから、ベスト8開催おめでとうございます、ありがとうございます。皆さんベスト8歌謡祭さんに出演させていただきます、久しぶりですね。私は東急ハンズってもう東急ハンズじゃなくなったんですよ、名前。トロはね黒してたのでこれと一緒ではないです。そう STU として会ってたから嬉しいね。全国的に、え、全国的にじゃないのかな、なんか会社がこうなって東急がなくなったんです、ハンズになったし、あのこんな、なんだったっけ、あのこんな、そう、手のマークも変わったんですって、ラジオで聞きました。そうそうそう、何になったんじゃろ、新しいマークまだ見てない。そうそう、かわいいか、ヘンチクリンのマークだったひどいよ、そんなヘンチクリンってどんなのじゃ、結構シンプル、あ、そうなんだ。皆さん明日の予定は何でしょうか。うん、確かに、お仕事、スタジオ公演来ます、お待ちしてます、スタジオ、お、スタジオ公演決まってます決まってる、ありがとう皆さん、うん、明日はスタジオ公演がございまして、ハロウィンスペシャルということで、どうしましょう、髪型を迷ってて、まあでもね、何にするかはまだ分からんけど、メイクとかどうしようと思って、なんか紫とかにしたらさ、びっくりしますか皆さん、こうなんか特殊メイクしたら、まあ、先に言ったらダメだよ専用タブ、そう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 、
一回ねスタジオ公演でね、あのみんなであのツインテール公演っていうやつをねしたことがあるんですよ。結構ね楽しかった。なんかみんな一緒の髪型っていうあの気持ちがね楽しかったんですけど、何がいいかね。ツインテール公演来ました。お、ありがとう。カラコンはダメだ。ダメやろうね。こんばんは。やってみたいけどね、みんなで紫、スタジオは紫なのでカラーがみんな紫の目とか。スピン公演やってみたいですね。配信がなかったらやってみたい。もう目で見て、あの皆さんの記憶の中でだけに残るっていうのだ。取って出しも取れん。見たい方いるのかな、すっぴん公演。行きたいよって人、見たい見たい見たい、バリバリ見たい。もち、ええ、見たい。譲ります。どういうこと？他の方にってこと？確かにみんなうちわ持ってペンライト。結構需要しかない。ほんまに？メンバーは恥ずかしくないんご。どうだろう。でも結構昔から言ってますね、メンバーは。すっぴん公演したいって。本当にすることになったら多分慌てるとは思うんですけど。もうすっぴんで公演したいって言ってることとかありました。言ってる人はいました。出現するかも。したことある方とかいるのかな。48はないかな。話題になりますかね。でもみんな可愛いよ。ファンの人もスピン限定で、どのぐらいの方がスピンって、どこまでよね。スピンってどこまでって感じよね。あのなんか何て言ったらいいんだろう、髪のセットはさ、まあ、スピンとは関係ないもんね。ありでいいってこと？でもすっぴんで、すっぴんでなんかこんなとかあれだよね。やる人もおらなさそうじゃけど。髪はメイクじゃない。髪はセーフ。髪は大きい。そうなんだ。リップの色もダメでしょ。
眉毛ない人もおらんけどな、そんなに。風呂上がりのまま濡れてるってこと？髪の毛。お風呂上がり公園すごいね。でもやっぱり髪は乾かさんと風邪ひいてしまうかもしれんけん、まあ、顔が判別できないのは誰ですか？すんごい質問。おらんよ。みんな可愛いです本当に。おらんね。お客さんメイクアップ限定公演あったらしいんだ。お客さんもメイクしてるってこと？みんな結構スピンとかの写真とか送ってそうだしね、配信とかも。まあね、なんだろう、アプリで撮ったらあれだけど。こうはできるけど、まあ、うん、そんなに皆さん見たいんだ。お客さんが目隠しして公園見てみたい。どういうこと？え？皆さんが見れんってこと？え？どういうこと？こんばんは。お客さんが目隠しして私たちが踊るってこと？無理しないコアディリス、ありがとうございます。ああ、そういうことね。五感の一つをなんて言ったらいいんだろう、遮断して、そこにいるのに誰も踊ってなくてもバレなさそう。いや、わかんないね。確かに、あの会場によりますけど、あのね、足音が聞こえる会場とかもあるから、振りのここはいつも足音が揃ってるとかのところとかが何の音もしなかったら、あ、踊ってないなってなるか。ライブアルバムを聴いてるよ。確かに。こんばんは。五感って1、2、3、4、5、メンバーの影絵でパフォーマンス。いや、それはね、かっこいい、そう、かっこよさそうですよね。やってみたい、ちょっと影でなんか演出、一個の演出とかでかっこよさそう。まあ、うん、あさっての方向に推しペンライト。いや、面白そう。こっちだって私たちは見れるんでしょ、皆さんのことが。確かに単色
なんて言ったらいい、単色ペンライト一個の色だけしかさ光らんペンライトとかじゃないといつの間にか色変わっとったりさしても気づかんけさ。でもレスが来ても気づかんけ。B さんが USJ で公演やった時真っ暗にして靴だけ光ってる天使。 SKE さんもさ誰かの耳だっけ、なんか手だけ光ってるあのなんていうんだっけ手袋みたいなだけ光っとるみたいな演出あったよね。なんか光る棒とかもさ使ってたりした演出あったよね。かっこいい。片手に赤い手袋、そうそうそう、なんか暗、それも怪獣が暗くなって手袋だけ浮いてるみたいな、そうそう光る手袋なんですよ。あれ好きでした、かっこいいってなった。振り付けでさ皆さんの片手がなんかシンクロしてて、演出ね。なんか昔はさボールとか投げたりさ、昔の公園はさハロウィンとかにチョコマシュマロとかお配りしたことあったんですけどね。楽しかったよ。制限がないというか可能性無限大っていうか、いやあのね、なんて言ったらあのお見送りとかするときにそのお見送りの最後にそのお菓子をいただけるみたいな、お菓子配ってるみたいな感じ、あの私たちからじゃなく私たちからステージ上からじゃなくて最後に手土産、お手土産みたいな感じだった。でもサインボールは普通に投げてましたね。そう、そうそう、懐かしい。サインボールは今でもバズーカタイプならできそう。うん、バズーカすごい面白そう。投げ渡しのフライングチョコフライングチョコライブ中近くまで、でも練り歩きもないですもんね。練り歩きしたい。グリーンフラッシュ歌ったの覚えてます。ハルコーンすっごい記憶に残ってる。超広かったから会場が音がズレズレってみんなでイヤモンにしてた。まだ踊れる。地球グミ食べたことないんですよ、気になる。でもあのコンビニにねサッカーボールグミが売ってて、この前あの地球グミと似てる形だったんですけど、そうちょっとね
買いたくなった。なんかね、いろんな方がさ、カカって噛んでさ、開けて食べてるグミ知ってますか皆さん。あれね、ちょっと気になる、やってみたくなっちゃうよね、あんいっぱい見てたら。髪の毛が浮いてんだっけ、私前髪踊ってました、今日明日の練習で。ごめんなさい。ゆこらぶさんはバズーカーでサイン入り T シャツ飛ばしてた。すごい、広い会場でやりたいですね。ドラマ選抜みたいなので選ばれたの、またあなたのこと考えてたです。いろんな人がね、いろんな方が噛んで開けてるグミ、いろんな方が食べられてるグミがある。タイヤ飴、タイヤの味がする飴ってことですか。そう、坂ボルグミ迷ってやめた。結構高いんですよね、あれ。中になんかコーラ味のね、なんて言ったらいいんだろう、ジュワッとするやつが入ってるって書いてありました。タイヤグミは知っとる。味のしない飴気になりますね。どんな味なんじゃろうとも言えんもんね。水、どんな感じなんじゃろ。味のしないって意味あるの？でも口の中に何か入れときたい方用とか？ビー玉とか舐めとるようなもんってこと？ああ、水飴か。じゃあ甘いってこと？どこのライブでね、入れる気がする。立川？気になるね、ちょっと。水組はね、好きです、私。美味しかった。水組ってでも水の味じゃなかったよね。あれ？美味しい。なんか味ついてた気がする。グミはね。明日仕事ね、大遅刻しそう。大遅刻。スタジオ公演ですか？私はペタグーグミにハマってますかね。グミで言えばあれがね、食べたいんですよ。なんかシャリモニ気になってて、何回かコンビニで出会ったんですけど、まあ今はいいかみたいな、ちょっとね伸ばしてたらね、なんか最近出会わなくて。避けるグミも大好き。ハンユドロップ食べてた、ちっちゃい時。見てください、このじゃん、これハロウィン仕様のチョコパイなんだって。あの濃いラジでいただきましたねえねえ、じゃがりこっぽいよね。仮装してるのかも、チョコパイが。可愛くない？そう考えると、ちょっとなんか可愛くてさ、食べれないんですよね。食べたいけど食べれんくてもどかしいんですよ。どうしようって
思ってるの最近。確かにクリスマスかも。なんかさ、でもさ、もうなんかハロウィン、ハロウィンのさ写真とかってさ、もう何ヶ月か前に撮影したりするじゃないですか。今回はハロウィンっていう感じよりかはさ、なんかゴスロリロリータみたいな感じだったけど、だからなんかもうハロウィンが終わった感覚で私今。そう、もうなんかクリスマス目前の気分なんですよ。もうお話し会でもさ仮装したし、そうそうね、確かにいろんな色のアイラインとか持っていこうかな。そう、アクスタ見たいんですよ。私杖持ってる、アクスタ杖持ってる写真、他のメンバーも言ってた。本当？もうドリミネーションの準備してましたね。ムズキャラプチーノまだ飲めてない。美味しかったですよ、ホクホク感。はい、それでは壇上を読んでいきます。13位プロダクトアートさん、12位マサさん、11位まさきさん、10位あおさん、9位昔からおじいさん、8位しぎさん、7位ブルーさん、6位長谷川さん、5位つぼいゆうすけさん、4位デブニョンさん、3位テリーピーさん、2位おしめななみーさん、そして1位はドゥルルルンジョン、なっかんさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はドゥルルルンジちゃん、ギルスさんでした。ありがとう、ありがとうございます。明日スタジオ公演なので、もしまだね行けそうかもっていう方いらっしゃいましたら、当日券もあるそうなので、あのね8人で出る公演レアなので、レアだし、そうあのねハロウィンになってお見送りもあるのでぜひ来てください。それではまた明日お会いしましょう。配信で見たらありがとう、待ってます。明日もよろしくお願いします。バイバーイ。